最初は陸上自衛隊編隊群の7個編隊です。編隊群長、第1ヘリコプター団副団長、浜岡清隆一等陸佐。第1編隊、指揮編隊、CH-47 輸送ヘリコプター、人員、航空便などの輸送を行います。編隊長、第1輸送ヘリコプター副長、
第31等隊長大泉新た2等隊さん。次は航空自衛隊編隊員の自己編隊です。第1編隊 F2 戦闘機、日米で共同開発され、艦艇航空機に対する攻撃を行う日米の優れた技術を集結した戦闘機です。編隊長第3航空団第3航空隊松山陽介担当です。攻撃を行う、現在でも能力的にトップクラスの実力を持つ戦闘機。